広島平野は、広島県南西部、広島湾の採用に広がる平野、大田川によって形成された、中石平野である、全域が、広島市内にある、大田川放水路と、旧大田川の分岐点を境に、北部と南部に分かれる。北部は、新興住宅地と農地が混在しており、地元の伝統野菜、広島なの産地である。南部は、三角州の典型として知られ、 広島市の中心市街地となっている1930年頃の広島地図。詳細は、大田川、及び大田川放水路を参照広島平野の三角州は、大田川により形成された、大田川デルタ、あるいは、広島デルタと呼ばれる。広島デルタを形成した大田川とその葉川は、元は、西から順に山手川、福島川、天馬川、大田川、も 安川、京橋川、沿江川の7河川であったが、地水のため生端の山手川を拡幅して、大田川放水路が改作され、福島川は埋め立てられた。現在は、下記の6河川となっている、西から順に、広島の深海地発展図、外観広島市市間末図。この三角州の南に広がる海では、江戸時代から自然の砂スを基礎にした、干拓事業が進められ、新海の地は、 南側方向に拡大していった。大田川放水路南部の三角州地帯、特に広島城より南の部分は江戸時代以降の埋め立て地であるため標高が低く、たびたび洪水に見舞われていたが、1967年に大田川放水路が整備された後は、市街全域が冠水するような洪水は起きていない。ただし、海岸に近い上に標高がとりわけ低い南区の宇品地区、 および、中区の船入り南、江場地区は、今日でも、大雨や高潮時に、道路の冠水が起こることがある。古くから、機内と九州を結ぶ東西の要所として、重要な交通路が通過している。また、内陸部への重要な交通路の起点ともなっている。出展新州広島市市、第1巻、P367、水戸広島の水辺デザイン大高デルタ地帯の、 オープンスペース水ベリング水ベリング。水ベリング水ベリング。2019年3月18日。閲覧。熊原康弘。水害対策から作られた大田川放水路。広島地歴を多く PP10 から11。外観広島市市深海の発達。PP78 から82。二本田美和子広島デルタ成長の痕跡を探す。地歴を多く PP14 から15注釈。 広島城は三角州の中では、周囲と比較して高めで一番広い島を選んで、築かれた。大田川放水路は1932年の大田川改修計画により1934年、弱光、第二次大戦中及び戦後の工事中断を経て1967年、春光。ありがとうございます。